就活キャリアの悩みを無料匿名でプロに相談できるのはキャリエモン。こんにちは、ヒロさんチャンネルのヒロキです。本日は就活生から大人気の食品業界、その中でも特に人気がある製菓業界の業界研究をしていきます。トップ企業である明治は倍率1000倍を超えると言われるほどの超人気企業になります。そんな人気の食品業界なので興味を持つ方非常に多いんじゃないかなと思います。この動画の最後では、そんな人気の食品業界でなかなか受からない方の代表的な特徴、そういった部分も解説していくので、ぜひ最後まで見ていただければと思います。それではまずはじめに製菓業界についてです。お菓子業界は日本経済において重要な役割を果たしています。お菓子は人々の生活に喜びと楽しみをもたらし、経済活動を促進しています。またお菓子は日本の文化や伝統を広める役割も担っています。最近では消費者のニーズは多様化しており、お菓子メーカーは様々な種類のお菓子を開発販売しています。またお菓子メーカーは海外市場に進出し、日本のお菓子を世界に広めています。森永製菓、明治、グリコ、カルビ、富士屋などの企業は歴史が長く、古くは明治時代から続いていて、長年にわたり日本のお菓子業界をリードしてきました。続いては日本の製菓業界の歴史についてです。日本で初めてお菓子が作られたのは、なんと縄文時代です。当時の人々は米や麦を粉にして餅や団子を作って食べていました。また果物や野菜を煮たり焼いたりしてお菓子として食べていました。奈良時代には中国から砂糖がやってきました。砂糖は貴重な食べ物で貴族や僧侶が食べていました。また砂糖を使ってキャンディーや羊羹が作られるようになりました。江戸時代には砂糖の価格が下がり、お菓子を製造する技術が向上したため、庶民にもお菓子が広く食べられるようになりました。また茶道が盛んになり、お茶受けとしてお菓子が食べられるようにもなりました。明治時代には西洋からチョコレートやアイスクリームが伝来しました。これらのお菓子は新しいものとして人々に喜ばれました。森永や富士屋はこの時代に創業しています。昭和時代にはテレビや雑誌の普及によりお菓子の情報が広く流通しました。戦後の経済成長により人々の所得が増えたことによって、お菓子業界の市場はこの時期にもどんどん拡大しています。またコンビニエンスストアやスーパーマーケットの開業により、お菓子が手軽に手に入れられるようになり、さらに市場の拡大を後押ししています。平成になると健康志向の高まりによりヘルシーなお菓子に注目されるようになりました。インターネットの普及によりお菓子の情報や通販が活発になっています。最近ではさらに健康志向の強いお菓子や海外進出が加速しており、どんどんとお菓子業界の活動の幅は広がっています。続いては日本の製菓業界の全体像を見ていきましょう。日本の主要な製菓メーカーの売上を比較してみると、明治1兆621億円、カルビー2793億円、ロッテ2395億円、森永製菓1812億円、ブルボン944億円となっています。製菓と一言で言っても、どのようなお菓子かによって市場は異なります。製菓市場はこのようになっており、明治は該当する市場が多いので売上も高くなっています。続いては日本の製菓市場の現状です。日本の製菓市場の市場規模は2021年度で約1兆5337億円と推定されていて、2026年には1兆5700億円まで成長すると予想されています。このように直近では緩やかではあるんですが、成長が見込まれている製菓市場になりますが、長期的に見ると業界が縮小していくと予想されています。日本の製菓業界の縮小要因としては、国内の人口減少や少子高齢化が挙げられます。日本の人口は減少のとたどっており、2021年には1億2518万人となりました。また少子高齢化も進んでおり、2021年の総人口に占める65歳以上の割合は 28.6% となりました。人口減少や少子高齢化によりお菓子を食べる人の数が減少し、市場規模が縮小しています。もう一つの要因としては健康志向の高まりが挙げられます。近年人々の健康意識が高まっており、糖分や脂肪の多いお菓子を食べる人が増えています。一方で海外市場はこれからも拡大していくと予想されており、中国や東南アジアなどの国々で日本のお菓子への人気が高まっています。そういった需要を狙って日本の製菓メーカーは海外へ進出し、市場を開拓しています。続いては日本の製菓業界の未来についてです。 ES 添削ならキャリエモン。
日本の製菓業界は海外展開が重要になると言われています。今後日本の人口はどんどん減少していくと言われており、2050年には1億人を切ると予想されています。また少子高齢化も進んでおり、2050年には総人口における65歳以上の割合が 37.7% にまで増えると予想されています。人口減少や少子高齢化によりお菓子を食べる人が減少し、国内の市場規模は縮小していくと予想されています。そのため日本の製菓メーカーは海外に進出し市場を開拓する必要が高まっています。しかし海外市場は競争が激しく、日本の製菓メーカーは現地のニーズに合った商品を開発販売していく必要があります。実際に2009年にスナック菓子首位のカルビーは米国ペプシコと提携し、北米市場でジャガビーを生産販売しています。さらに中国、香港、台湾、韓国、タイ、フィリピン、シンガポール、インドネシア、オーストラリア、イギリスの11カ国地域で事業展開しています。米菓で国内首位の亀田製菓は1989年に米国市場に参入し、イリノイ州のセスマークフーズに出資し、北米での米菓製造販売を開始しました。2003年には中国に進出し、中国のチンタオを製造拠点としてチンタオ亀田食品有限公司を設立し、中国市場向け販売を強化しています。各社積極的に海外展開を進めています。日本の製菓業界は国内市場の縮小や少子高齢化により厳しいものになると予測されますが、海外市場の拡大や健康的なお菓子のニーズなど変化するニーズに適応していくことが重要となっています。続いては採用についてです。ここではよくある製菓業界でお見送りになってしまうパターンを紹介していきます。それは何かというと、志望動機や就職活動の軸で、私は食を通じて人を幸せにしたいんですであったり、食を通じて人を笑顔にしたいんです、これをメインで伝えてしまうというものです。最初にお伝えしたように、食品業界、その中でもとりわけ製菓業界の人気は非常に高いです。そういった倍率100倍を超えるような業界で内定を勝ち取るには上位 1%の人材に入ることが必要となります。食品業界、製菓業界を目指す方で食を通じて人を幸せにしたい、そう思ってない人がいるかというと、ほぼ全ての人が製菓を通じて人を笑顔にしたい、幸せにしたい、そのように思っています。みんなと同じような被る内容、これを伝えてしまったとしても上位 1% に入るような優秀な人材だ、ぜひ採用しよう、そのように思ってもらうことが難しくなってしまいます。成果を通じて人を幸せにしたい、笑顔にしたい、こういった気持ちを持つこと自体はもちろん素晴らしいことなんですが、それを面接で伝えるときにはもう一歩二歩深掘りして、仕事での活躍イメージにつながるような伝え方をすることが重要になります。それでは最後に製菓業界の代表的な企業の平均年収をお伝えします。明治742万円、カルビー706万円、森永製菓762万円、ロッテ692万円、ブルボン469万円。以上が製菓業界の業界研究動画となります。この動画が少しでも皆さんにとって参考になっていれば嬉しいです。皆さんの就職活動が成功することを心より応援しています。最後まで見ていただきありがとうございました。就活キャリアの悩みを何でも無料で解決できるキャリアモン。